行ってきますね。本番前の稽古と行くか。いろはバーサス千両京四郎、いざ尋常に最終戦勝負。はい、はっ、いざ尋常に最終戦勝負。やっ、はい、肩切り、絶対見ないでください。あなたに恨みはありませんが、旦那様のために。かなり似ているとは思いますが、私にしては随分と、その服装が際どいというか。行ってきますね、旦那様。行くぞ。イロハバーサスチャムチャム、いざ尋常に最終戦勝負。守ると決めたんです。たとえ相手がどんな方でも負けるわけにはいきません。あなたを切ります。いいですね。どうぞお手柔らかに。高根響きバーサス高村里、真剣勝負最終戦始め。弱いからそうなる。幸せなんて人それぞれよ。こんな風に
人を斬ることを幸せと感じる人間だっているんだから。あなたを斬ります。行ってきますね。いいですね旦那様。高根響きVS いろは真剣勝負最終戦始め。見切る。もう見切る。見切る。響き弱いからそうなる。もう何人切ったかも数えられないや。あなたを切ります。いいですね。高根響きバーサス立花右京真剣勝負最終戦始め。立花右京、うん、斧が手を赤く精一杯努めますわ。立花右京風水の力ご覧に入れましょう。ウーレイシャンバーサス立花右京いざ尋常に最終戦勝負。はあ、よし。自身のリンゴはきちんと回収してくださいませ。踏んだら危ないぜ。ギャー風水の力ご覧に入れましょう。ウーレイシャン
バーサスリブルル、いざ尋常に最終戦勝負。これが風水の力です。この調子で修行を続ければ立派な使い手となれるでしょう。ですが今はまだその時ではございませんよ。野遊がたち、受けてみよう。ウーレイシャンバーサス野遊十兵衛、いざ尋常に最終戦勝負。野牛の立ち筋、主では見切れぬわ。なんじゃ、今日はやけに足元が滑ったり砂が目に入ったりと。まさかこれが風水の力とやらか。野牛がたち、受けてみよう。ナコルルバーサス野牛十兵衛、いざ尋常に最終戦勝負。あなたはきっと父様と同じ誇り高き戦士なんでしょう。刃を交えられたことを光栄に思います。